の列車は普通膝は今日も湯沢森林臨海鉄道をご利用いただきましてありがとうございます。この列車は普通下岡行きワンマン列車です。次の停車駅は陸後海岸です。列車内はすべて禁煙です。また携帯電話はマナーモードに切り替え、通話はお控えくださいますようお客様のご協力をお願いいたします。まもなく陸後海岸